心がシンプルになれば世界もシンプルになる。心が自由になれば人生も自由になる。人生は短い。価値のない人やことに時間を無駄にしないことだ。運命は誰にも特別に味方しない。大事なのは耐え抜くことができるかどうかだ。人を許すことは実は自分自身を楽にすることだ。世界を変えようとする前にまず自分を変える努力をしよう。